よいしょ、こんにちは。こんばんはか。こんばんは。なおでーす。そうなんですよ。今日制服なんです、私。じゃーん。見えたかな。今日皆さん何しましたか？の前に。今日は10月5日の木曜日の、担当します、富里奈緒です。お願いします。おお、嬉しい。制服いっぱい触れてくれてる。そうなんですよ。今日は学校帰りではないんですよね。着てきちゃいました、勝手に。もう制服まだ私は現役なんですよ、皆さん。忘れてる方もいるかもしれませんけど、高2です、まだ。 高2なんですよ、まだ。髪、あ、確かにちょっと伸びたかもしれない。なんかさ、昨日のね、あやの配信ちょっと見てさ、宿題出されてたじゃん。それをもうさ、最初からさ、やるかどうか迷ってる今。もうちょっと話してからさ、猫耳だっけ、つけるか、もう最初から猫耳つけちゃうか迷ってる。ん？なんだった？なんだって？ あざといお願いします。でもアンダーライブでさ、めっちゃあざといこと私いっぱいしたからさ、もうみんなお腹いっぱいかなと思うんだけど、どう？ どうなの？ うん、見えてる？私は見て、ここの髪がぴょんぴょんって出てる。あら、ボサボサになっちゃう。 じゃあもうやっちゃおうかな、宿題。さあ、綾からの宿題。ドドドン。なおなおへ、猫耳つけて、全力猫ものまね。猫ものまね。猫ものまねですって。 なんかここにね、あるんだけどさ、どうしようかな。 どうしようかな、つけ。ける。 じゃあ耳つける。猫、猫になりました。 あーや、ありがとうって書いてある。 なんかこんな制服着てさ、猫のこういうのつけるって新鮮じゃないですか。なかなかない気がする。つけれない手が。とにゃ。よいしょ。 はい、猫になりましたよ。 前回もなんかこれつけた気がする。でも私6月ぶりとかなんですよね。あ、すごい、ここにキラキラミラーボールなってる。 じゃあ猫のモノマネするよ。え、どんな声だっけ、猫。うん。え、似てますか？どうですか？ 似てたかな？なんかちょっと今日クールじゃない、私と。なんか先輩とかにいそう。先輩、今日私先輩です、皆さんの。ようこ、はい。にゃにゃにゃ。 ん。 え、先輩にしたいだって。ありがとう、先輩です、今日。
高校生、なんか不思議な感じだな、不思議な感じだなっていうか なんかアルバイトとかさ、してみたかった。私アルバイトね、したことなくて、なんかさ、アイスクリーム屋さんとかさ あるじゃん、ああいうところでさ、アルバイトしたいなってちっちゃい頃からね思ってたんだよね。あとね、昨日公園に行ったんだけど、その時にちっちゃい小学生の子たちがいて、その子たちとちょっと話したんだけど、すごい楽しかったんだ 急に話変わったけどさ、そう、なんか小学校3年生のね子たちが遊んでて、で、あ、可愛いなって思ったら声かけてきてくれて、で、それでなんかいっぱいね話したんだけど、すごい可愛かった。だから幼稚園の先生とかにもさ、なりたいなって思ってたから、なんかすごい可愛くて、はあってなった。もうこの手外していいのかな ずっとつける あ、そうだね、せっかくならそれやろ。にゃんにゃんにゃぎー これ怒られちゃうからね、なぎに。後でなぎは私が「にゃんにゃんにゃぎ」ってやるとすぐ怒るから これね、これで握力やるの すごい3とか出てきそうだよ、数字 なになに？なぎちゃんに怒られちゃうよ、だって握力か、もうやりますか。私中学校の時に何だったっけ、30くらい出したことあるんですよ、握力。そんなのを今日ここで出してしまったら、私は怪力女だと思われてしまう。どうしよう。まあまあまあ、でもね、1位になったら豪華なご褒美もらえるみたいな聞いたので頑張りたいと思います。お、これか、模擬帯選手権。みんなちょっとか弱くないですか みんな、え、あ、あやちゃん、あやちゃん11.1、え 私の半分より少ないんじゃない？ もうもうもう。じゃあもうここでね、私が1位を出してあげましょう。これは、利き手じゃない方って書いてあるので、左でやります。これ電源つい、あ、ついた。絶対に私は1位になるんだ。みんな応援して。応援して。いくぞ。22.5、25？ あ、22.5。まあ中学の時はなんか弱くなってはいるんですけど、まあでも全然これ1位じゃないですか。22.5だって。よし、22.5、ほい、すごい圧倒的 あ、でもミクも意外とあるんだ。え、これミクさ、右手でやってない？ちゃんと左手でやったか、右手でやってる？あ、やった 19、ミク弱そうなのに 怒られちゃう、怒られちゃう。何かな、ご褒美楽しみだな。じゃあ、なんか一番最初の野球日でさ、私怪奇現象の話したんですよ。その話ちょっと今してもいいですか 最近実は
怪奇現象起こらなくなったんですよ。びっくりじゃないですか。で、それが起こらなくなったのも、私が考えないようにするのセンターになってからなんですよ。なんか座敷わらしだったのかなと思って、それでなんか幸運をもたらしてくれたのかなって思って、すごく嬉しくなりましたっていう話。めちゃ短かったけど、そう、この本当にちっちゃい頃からずっとね、家なんか座敷わらしいるって思ってて、めっちゃ本当に音がするわけよ。だから怖いって思ってたんだけど、最近はもう音がファッてなくなって、だからなんかそういういいことが起こったから、座敷わらしだったのかなって思いました。これさ、前回私がその怖い話してるのを知らない人からしたらさ、めっちゃ怖いよねこの話。怖いっていうか、座敷わらし家にいたんだって感じだよね。怖い？座敷わらし。そうなんですよ。あ、じゃあその神宮の話をしようかな。多分ポロってさっき言っちゃったけど、そう、33枚目シングルの5期生楽曲の考えないようにするのセンターにならせていただきました。わあ。それでですね、神宮で、真夏の全国ツアーでの神宮で初パフォーマンスさせていただいたんですけど、もうね、緊張しましたね。めちゃめちゃ、あ、おめでとうって書いてくれてる、ありがとう。そう泣きそうになってたね。だってそうなんですよ。なんかいろんなね、なんだろう、清志郎さんとかさ、杉山さんとか、なんかすごい方が関わってるじゃないけど、こう振り付けしてくれたりとかさ、曲作ってくれたりとか、なんかいろんな思いを背負ってるって思って、真ん中に立ってるって考えたら、もうさ、ドキドキしちゃってさ。もうどうしようって。リハーサルも3回ぐらいやったんだけど、でもやっぱりリハーサルと違くてさ、もう目の前見たらさ、もう視界全部がサイリウムとかでいっぱいになっててね、あ、どうしようってなって。でもなんかすごい、曲がね始まって、なんか踊ってるうちにどんどん目の前がターコイズの色になってって、私のサイリウムカラーがターコイズとターコイズなんですけど、その2つがバーって目の前に広がって、でなんかこういう横の振り、見る振りとかもあるんですけど、このバックステージっていうんですかね、バック、ステージの後ろにいるお客さんたちのサイリウムもターコイズに染まってて、なんかそれで本当に、なんだ、最後まで頑張れました私は。だからありがとうっていうのを今日は言いたかったです。そう、これを一番言いたかったのに、なんか座敷わらしの後に話す話じゃないよね。そう、そう、考えないようにするはすごい、2番もすごい素敵な歌詞で、なんか一人一人ね歌うパートがあってさ、で1番もすごくいいしさ、2番もすごく良くて、神宮の時はワンハーフっていうかな、1番しか披露できなかったから、今度また機会があったらフルで皆さんにお届けしたいし、 MV もたくさん見てほしいなって思います。うん、そう、フルで見たいですよね。まだフルでダンス入れてなくて、だから私もなんかちょっと動画見たんですけど、めちゃ難しそうなんですよ。めちゃくちゃ難しそうなんですよ。だからちょっと頑張りますね。うん、なんかすごい歌詞切なくない？私もさ、こういうの理解
MV 撮る前に理解しようと思っていろいろとね歌詞を考えてみたんだけどさ、めちゃくちゃ悲しい。 なんだっけ、2番の歌詞がすごく切ないんだよね。 MV もさ、すごく綺麗に撮ってもらえたから、今見てる人は終わったらぜひ見てくださいね。そうだよ、私ずっと猫の耳つけてんだよ、これ。にゃー、わー。なんかこんなに私ゆるゆるな配信だったっけ、前回。こんなんでいいのかな。 そうだね、ひな。あ、そうだよ、ひなだよ、ひな。ひな、そう、今度ね、会う約束したから楽しみなんだ。なんかね、会うたび意地悪してくるんだよ、ひな。ひなのこと好きなのとか言って。何って。え、好きに決まってんじゃんね。そう、ひな元気してますよ。そう、変なスタンプとか送ってきた、この間 LINE、 あ、メールで。 そう、スクショタイムですか、スクショタイム。どうしよう、これつける。撮れてますか？スクショタイムですよ。終わり。そう、あ、そうだよ。あともう一個話したいことあったんだよ、みんな。みんな。アンダラの話もしたかったのに、なんかさ、もうどんどんゆっくりでさ、話すのが。ごめんね、ごめんね。そうそう、アンダラもあってね、この間、3日間。横浜アリーナでありました。皆さん見に来てくださいましたか？私は1日目に自己中プロデュース in アンダーライブっていうのをやったんですよ。で、1曲目、水玉模様、駒さんの水玉模様を歌わせていただきました。なんか5期生ライブのさ、やった時にもう横浜アリーナでやったんですけど、その時も生駒さんのセンターの太陽ノックをセンターさせていただいて、なんかすごい、なんて言うんだろう、生駒さんの曲を何回か、そう、自分が真ん中に立ってやらせていただくことがあったし、その横浜アリーナだったので、やったのが、なんだろう、ちょっと運命じゃないけど 感じてしまって。で、曲が始まる前に朗読をしたんですね。で、それもなんか5期生各局の考えないようにするのを MV で声がすごいいいねって皆さんに言ってもらえたので、なんか朗読をしたいなと思って、声を生かしたなんか自己中プロデュースしてみたいなと思って、朗読をしたんですけど、もう震えましたね。私は本当に緊張しいなので、ライブ立つと本当に震えてしまうことが多いんですけど、でもその1曲目も2曲目もめちゃめちゃ練習したので、まあそんなに分かんないかなみたいなぐらいの緊張に見えたかなと思うんですけど、でも頑張って。そう、その1曲目はですね、制服着たんですよ。これともまた違う、セーラー服着て、そう、高校生やりましたね。そう、朗読、語りとかそういう感じのをやって、で、2曲目は「好きになってみた」ですよ。 パチパチなのか。好きになってみた、こうやってね、踊ったんですけど、そこでまさかの
あざといセリフをやりまして、皆さんどうでしたかね。なんかこういうさ、あざといセリフとかもなんかやってみたいと思ってたんですけど、リハーサルの時が本当に恥ずかしくて、もうファンの方がいないわけじゃないですか。だから私が言ったんですよ、あの、君のことずっと前から気になってたんだけど好きになってもいい？ってこういう風に言ったんですね。もうそう言っても誰も反応してくれないから恥ずかしいってなって、でしかもそのセリフを、なぜかそのセリフだけですよ、もう6回くらいやらされてっていうか、リハーサルの時に言わされて、もうなんか恥ずかしいですよね。いいって言ってシーンって心が痛いよみたいななったんですけど、うん、まあでも本番はね、皆さんが反応してくれたから、あの、良かったかなって思います。うん、あざといことはちょっともうゴリゴリじゃないけど、当分ライブではやらないのかなって、私からは多分言わないので、するとしたらスタッフさんが決めてくださったらやるかもしれないですね。そうそう、それね、アンダーライブがリピート配信あるんですよ、10月7日かなって、19時からあります。10月7日の19時です。そこで多分私の、いやーちょっと聞かれるの恥ずかしいですけど、あざといセリフとか、あとメガネしてる姿とか、いろんなの見れると思います。と私以外も本当にみんなすごい、その自己中プロデュース、めちゃくちゃ可愛いしかっこいいし綺麗だしみたいな、そういうのたくさんなので、ぜひ見てほしいです。私は2日目に男装もしました。知ってる方どれぐらいいるのかな、レイさんの自己中プロデュースで、そんなバカな、あ、うん、何でもない。まあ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 いいのかなこれって、わかんないけど。そうそうそう。まあ直樹をやったので、あのめっちゃね、あのかっこよく決めたので見てほしいです。そう、10月7日ですよ、19時からリピート配信ありますので、ぜひ見てください。なんか私やっぱり今日大人っぽくない？に？どう？じゃあさ、先にあの次回のメンバーへの宿題決めてから、もうちょっとフリートークしようかなと思います。次回のメンバーは八久保さんです。皆さんどんな宿題出したいですか？同じ髪型であの曲はかっこよく、あ、消えてった。消えてた、ふわーって消えてっちゃった。うん、そう、八久保さんです。どんな宿題出したいですか？皆さん募集中。うんうん。猫耳？みっちゃんって呼びたいな。うん、八久保さん、あのライブの時にも本人に言っちゃったんですけど、可愛すぎてなんか見ちゃうんですよね、リハーサルの時とか。なんかお目目がクリクリしてて、年上なんですけど、八久保さんの方がすごく可愛いなって思っちゃいます。うん、あ、そうなんです、好きになってみたとかも一緒に八久保さんいました。うんうん、くまみよ。みっちゃんって呼んでいいですかって、この宿題に書くのはどうなの？ちょっと
それは頑張って直接言いたいと思います。そうだな。アンダーライブの思い出とか何がいい？待って、いっぱい来てわかんないよ。アンダーライブの思い出、デコラコやってデコラコ、みっちゃんへ、あ、じゃあみっちゃんへって書こうかな大丈夫かな、私今までみっちゃんへって呼んだことないんだけど、怒られはしないかな、これは大丈夫かな。みっちゃん、何がいいと思いますか皆さん。メンバーのモノマネ、ライブで、どうしよう、じゃああざといセリフにしよう猫耳つけてあざといセリフ言ってくださいにしようかな。猫耳、セリフ、じゃーん、これにしました。よし、決まり。みっちゃん先輩やってくれるかなやったー、だってあ、じゃあどこに名前書こうかな。とみちゃんでいいかな。とみちゃんより、とみちゃんより、よし。そうそう、最近さ、妹がさ、また飛びはぜブーム来ちゃってさ、なんか飛びはぜブームってなんだよって感じだよね。なんかね、妹がすごい飛びはぜが好き でこの前まで一回熱がね下がったって言ってて、あ、そうなんだって思ってたの。そしたらさ、またさ、今度海行くんだって言ってきて、あ、そうなんだ、いいねって言ったら、あの、飛びハゼ探しに行くって言ってました。なんか普通のハゼじゃやだ、やらしいですね。なんか飛ぶハゼがいいらしいです。なんか前に水族館行って、家族で、ね、それもあの飛びハゼを見に行ったんですね、水族館に。で、あのハゼコーナーみたいのがわざわざある水族館に行って、すっごいいろんなハゼがいたんですよ。で、うわー、もう違いがわからんって思いながらこう見てたんですね。そしたら妹がすごい落ち込んじゃって、どうしたのって言ったら、飛びハゼがいないって、飛ぶハゼがいないって、あー、でも顔変わんなくないみたいな、これ顔変わんないよ、飛びはずだよこれみたいな、違うの、飛ばないのって、そんな顔で見られても、えっと、私が飛ばせようかみたいななんかわかんないけどなんか飛びはずが好きらしいです、やっぱりはい、じゃあ今回の乃木帯はそんなこんなで飛びはぜで終わりました。いや、もうすぐ終わっちゃう、どうしよう、わあ。次回は、明日はやくぼさんなんですけど、時間とかはまた X の方でお知らせします。見てください、ぜひデコラコ、デコピース、デコピースはい、今日は制服なおなおでした、皆さん。じゃーん、2回目見てくれてありがとうございます。はい、飛びはぜも
元気にいきましょう。 バイバーイ。 あれこれ。